はい、ビットコインキャッシュニュースです。今日は8月30日、今の時間は6時37分、私バリ島からインドネシアのバリ島からお送りしています。はい、今日はちょっとね短めになると思いますが、今日のアップデートをしてみたいと思います。まずはビットコインキャッシュの値段$569、BTC の値段は$4,505だから、まあ9分の1ぐらいの値段かなになってまして、で難易度については8分の1、手数料については2,000分の1とかっていう状況になってます。次にマイナーから見た難易度について利益率についてですけれども、 BTC をまあ、今ねマイナーにとって BTC をマイニングした方が 1.42 倍有利だっていうことで、ハッシュ彼らのハッシュパワーは BTC にね大きく向けられている状況です。まあしょうがない。はい、次にハッシュレートについては絶対値でいうと 8.23 エクサハッシュのうち 7.62 が BTC に向けられ、ビットコインキャッシュは 0.61 エクサハッシュが向けられていますということでね、まあ、パーセンテージで見ると 4.53% がビットコインキャッシュで、BTC には 95.47% しか向けられてないというね、まあしょうがないですね、利益率がね良くないんで。はい、じゃあ難易度について、この上調子だと難易度のターゲットが BTC は 7.3325 で、ビットコインキャッシュについては 18.9225 だから、今ブロック生成がちょっと遅れてるんで、ビットコインキャッシュはもう2週間以上先のような状況になっています。で、ビットコインキャッシュのマイナーの分布の状況ですけどね、ちょっと大手のプールからどんどんスイッチしてる人が多いから、まあ、アザーのマイナーさんがビットコインキャッシュをマイニングしてる状況です。じゃあ一番大きいプール、ビットコインキャッシュの一番大きいプールでも、まあ、皆さんがねやっぱ 1.5 倍ぐらい利益率がいい BTC の方にマイニングを、ハッシュをマイニング、向けてて、ビットコインキャッシュは38ペタハッシュ向けてる状況。はい、それで BTC のブロックサイズと、1秒ごとのトランザクションについて、青い方がね1秒ごとにトランザクションがどのぐらいあるか、だいたい 3.3 とか2とかが、まあトランザクションについては限界ですと。で黄色い方は1メガのパンパン状態がずっとまあ続いてますと。で BTC のアンコンファームトランザクションのチャートについては、今の状態だと14,000トランザクションが詰まってますと。で1ブロックごとはだいたい2,000トランザクションぐらいなんで、2,000で割ると、まあ、7ブロック分だから70分ぐらい分のトランザクションが溜まってまして、つまりコンファーメーションするのに70分ぐらいかかるってことね、状況です。でビットコインキャッシュについては、まあそんなに影響はなくて、200トランザクションがあると。あと BTC の方はセグイット、セグイットのトランザクションが全体でどのぐらいあるのかって、パーセンテージオブセグイットトランザクションねについては、まあ、まだまだ進んでなくて、 1% 以下のトランザクションがセグイットトランザクションになってますというような状況で、で、まあ、RBTC でね、なんかニュースが何かなと思ってるんですけど、まあ、そんなに
コインファイっていうね、あのなんか決済会社がビットコインキャッシュのサポートを始めたとかね、まああるんですけど、僕が注目したのは BTC ビットコインニュースさんで記事も入ってましたけど、ロシアのマルチセルマイニングっていう、まあ、ASIC 機器を製造するっていう会社が ICO を始めてるっていうのをちょっとねさっき読んでたんですけど、で目標が1000万ドル100で、すでに630万ドル、まあ7割ぐらい調達してて、まあ今もねあのやってるんですけど、次世代のマイニング機器を研究開発するプロジェクトですと。それで、独自のサンライズ1を来月から発売するってね書いてあって、あれと思ってこうクリックしてみたら、まあ、こういうページになってまして、こういうねあの ASIC をねもうこの第一世代についてはもう作ってて、来月からそのもう販売するってことらしいんですよ。1600ドルかな、うん、だからでそれ以外のその ICO で調達した資金については、まあ、新しい ASIC を作りますと。でこれが電気代が220倍効率がいいで、 ROI、 まあ今の値段で計算してるんでしょうけど、ROI がレスザンと24時間以内にペイするとかって言ってますから、まあ、相当電気の効率はいいっていうその設計みたいですね、うん、だからまあ ICO でよくお金だけ先ちょうだいって今からプロジェクト始めますっていうようなプロジェクトがまあ結構多いわけですけど、まあ、ここの場合はとりあえず第一弾に出す ASIC についてはもう作ってますと。で9月から出荷しますということで、まあ、こんなあの出荷のページはね、スペックのページはなんかロシア語しかないんですけど、あのなんか作ってて、ただこれ見てみるとね、後でね Google かけてみようと思うんですけど、ビットフューリーとか書いてありますから、ビットフューリーってグルジアって確かロシア語で、ビットフューリーとビットメインしかね ASIC って基本作ってないんですけど、ビットフューリーの方は外販してなくって、あの普通に買えるのはビットメインの方なんですけどね、それビットメインの市場シェアが 70% 以上あって、だからまあちょっとその1社がね7割も持ってるっていうのはちょっと良くなくって、あのぜひね頼もしい強敵が現れたらいいなと僕はいつも思ってたんですけど、まあこれを見るとこの会社は9月から始めますよっていうことでね、あのとても、業界としてはいいことなんじゃなと思ってます。だから僕もちょっとこの ILMC って、ね、期待も込めてね 1BTC ぐらいね、あと5時間ぐらいしかないですけど 1BTC ぐらい入れてみようかなと今ちらっと思いました。はい、というわけで今日は、ちょっとね短いですけれども、ビットコインキャッシュニュース、これで今日は終わりです。ありがとうございました。